こんにちは、小太郎です。当位のゲーム部屋は当位さんがプレイ済みのゲームを僕と一緒にネタバレマシマシで遊んでいくチャンネルです。今回の動画はグランブルーファンタジーです。せっかく古戦場中だから敵の防御地について復習するよ。基礎知識編6で解説したやつだね。もちろん今から見てくれれば耐久力を盛るための基礎知識を確認できるから、これ見終わったら基礎知識編6を見てね。早速だけど防御値がダメージ計算のどの部分か確認するよ。防御値は基礎火力部分にかかっています。つまり防御値の高い敵と戦う時にはダメ上限を上げるよりも先に基礎火力である高人形スキルを用意する必要があります。基礎火力ってのはキャラ編成画面で表示される攻撃力に赤い高人形の武器スキルと召喚石の数を掛け算したものだね。ここはダメージ減衰の処理が入る前の部分となります。例えば防御値25の敵は防御値10の敵と比べて減衰が出るまでに 2.5 倍の基礎火力が必要になります。肉集めのボスは防御値10で150ヘル以上は防御値25だから、肉集めの 2.5 倍の基礎火力が用意できればダメージ上限を上げる価値があるんだけど、ダメージ上限は通常攻撃、アビリティ、奥義でそれぞれ独立してるから、通常攻撃で減衰が出なくてもアビリティと奥義で減衰が出てればダメ上限を引き上げることで火力が伸びるんだよね。減衰が出てるか確認するのは少し難しいですが、木人を叩いてみて出たダメージと近いダメージがボスでも出れば減衰が出ていると見ていいでしょう。じゃあ武器編成するときにとにかく赤い高人形の武器スキルを盛ればいいのかって思うけど、実戦では武器スキル以外でも基礎火力を伸ばせるんだよね。一番簡単なのは敵に防御ダウンのデバフを入れることですね。アーマーブレイクとかミゼラブルミストね。まだデバフの解説はしていないですが、原則として防御ダウンは 50% を加減として付与できます。この 50% ってのは敵が防御アップバフをつけてたらその上昇分も合算して 50% ダウンが限界って意味ね。つまりアーマーブレイクとミゼラブルミストで防御を 50% 下げている状態で敵が防御 25% 上昇のバフを付与すると合算して防御 25% ダウンの状態になります。だから敵のバフによっては複数枠の防御でバフが必要になるんだけど、こっちがディスペル持ってれば対処できることも多いから、まずは敵の防御を加減の 50% ダウンの状態にして敵のバフはディスペルで消しちゃえば無駄がなくていいかもね。では防御ダウンのデバフが計算式のどこにかかるのか確認します。これは単純で防御値に掛け算してる認識で大丈夫。つまり防御値25の敵に 50% の防御ダウンを入れると防御値 12.5 相当になるため、武器スキルで要求される基礎火力を大幅に節約できます。ここまでしっかりお膳立てしてあげれば通常攻撃でも減衰が出やすくなるから、ダメージ上限を上げる価値が一層高くなるね。アビリティや奥義のダメージ上限も上げれば150ヘル以上でもより大ダメージを出せるようになります。武器スキルだけで基礎火力を2倍にすると武器枠が足りないから、防御ダウンのデバフをしっかり入れて空いた武器枠に上限上昇やよだめ上昇系の武器を入れていこう。ところで防御値の高い敵にはよだめ上昇とよだめアップが結構大事だよ。これは基礎知識編にて解説しましたが、簡単におさらいすると減衰処理が終わった後のダメージに対してダメージを足し算するのがよだめ上昇、ダメージを掛け算するのがよだめアップです。要するに防御値が高い敵だろうと確実に火力が上がるんだよね。特によだめ上昇は敵にデバフが入ってなくても書いてある数値分だけ効果があるから、古戦場ボスの HP50% 直後でデバフが消えてる時も活躍するよ。よだめ上昇スキルの代表格が薬状武器でしたね。他にもアビよだめ上昇や奥義よだめ上昇スキルを簡単に盛れる武器があるので、 HP50% 直後の立て直しに時間がかかるようならよだめ上昇系を少し手厚くするのも作戦かもしれないですね。じゃあよだめアップだけどよだめ上昇分も含めて掛け算する場合と含めない場合があって、一律で乗算されるわけじゃないんだけど、基本的にはよだめ上昇分も含める場合の方が多いから、よだめアップもしっかり編成に入れるべきだね。天使武器かオメガ武器を1本入れてアーカルム召喚石4凸以上を編成に入れる。これはどの編成でも基本部分なので敵の防御値に関わらず常に入れっぱなしです。減衰が出やすい防御値の低い敵にもよだめ上昇とよだめアップは重要だけど、防御値が高い古戦場ボスと戦う時にもあればあるだけ後半の削りが早くなるから、薬状武器がガチャ武器の中でも優先されるってわけだね。では味方に付与する攻撃力バフはどこにかかるのか確認しておきましょう。これは基礎火力にかかるんだけど、防御値計算の分子にかかってると思ってくれると分かりやすいかな。つまりこの防御値の場所を示した分数は、分子は味方の火力に関係するもの、分母は敵の防御力に関係するものです。それで攻撃力アップ系のアビリティは通常攻陣、属性攻撃、別枠系みたいに
武器スキルのどれと足し算されるのかってのがアビリティごとに決まってるよ。例えば通常後進加算の攻撃力アップバフの場合、通常後進が高いか民主編成だと元から高いのに多少上がったところで最終的な上昇幅は小さくなります。一方で通常後進の少ないマグナ編成ではマグナ後進やマグナ渾身との別枠乗算が発生するため上昇幅がかなり大きくなります。またバフでバフの基礎知識編を作った時に詳しく説明するけど、マグナ編成は武器だけじゃなくてバフでも基礎火力を伸ばしやすいから、キャラ編成をする時にはバフでバフをしっかり用意したいね。神石の場合は基礎火力を上げるバフではなく、さらにダメージの枠が増える追撃やダメージ上限上昇系のバフを付与する余裕があるため、マグナ編成よりも火力の上限が高いと言われています。武器も通常後陣は溢れがちだから、より上限上昇とよだめ上昇を持って追撃とか確定 TA で高火力を狙うのがワンランク上の編成だね。5戦上周回の合間に見るような短めの動画でしたが、このまま基礎知識編6を見てもらえるとダメージと耐久力を両立できるようになるので、エンディング画面から続けてご視聴お願いします。今回の動画が役に立ちそうだと思ったらぜひチャンネル登録と高評価で応援よろしくお願いします。次回の動画もご期待ください。そろそろ周回に戻るので、今回はここまで。次回へ続く。